俺の名は純一。現在42歳。これから書くのは17年前の話。俺は20歳で妻エイミと結婚。だからここに書く話の頃はすでに結婚して5年が過ぎていた。俺は造園関係の仕事をしていて、エイミは2歳年上。その頃エイミはパート勤務。俺たちには娘のエスコもいた。俺は中学卒業後、庭師の師匠に弟子入り。そして師匠の会社で日々庭師としての技を磨いていた。エイミとの馴れ初め。まだ未成年なのに大人になったような気分の俺は、生意気にも居酒屋で酒を飲み、ちょうど同じ店にいた女性2人組と意気投合し、そこからエイミとの交際スタート。やがてエイミが妊娠、そのままできちゃった婚となった。もちろん俺の親と義両親、師匠からは、若すぎる、結婚はダメだ、子供は始末しなさいと言われたが、俺とエイミはその言葉に従わず、自分たちがいかに愛し合っているかを訴え続け、なんとか結婚を承諾してもらった。その時の俺は、まだエイミと子供を養うだけの給料をもらえる身分でなく、俺は庭師の仕事を終えるとダブルワークで別のバイトをしていた。朝から深夜まで働き詰めだった俺。唯一の休みは土曜の朝から夜までの10時間ほどだけ。そしてエイミがエスコを産んだ後はできる限り育児を手伝った。その後ダブルワークを頑張ったおかげで20代でかなりの貯金ができ、それをもとに中古マンションを購入し、親子3人の新居となった。俺はやっと幸せを手に入れたと有頂天になっていたが、ある日俺はある場所で仕事中偶然エイミの愛車を見かけた。不思議なことにエスコを連れておらず、助手席には俺の知らない人物が乗っていた。育児でストレスもたまるし、エスコを実家に預けて友人と食事かもな、なんてことを俺は思った。ところが、その日を境にエイミの態度が変わりだした。まず携帯を常に持ち歩くようになった。また、俺が声をかけても上の空。俺が何を言ったかも分かっていないのに生返事。そして常に携帯でメールをしたり、返信されたメールを読んでいる。俺もそのメールが誰からで、どんな内容か知りたかったが、さすがに夫婦間でもプライバシーがあるから、結局そのままにしておいた。そしてある日仕事を終えて帰宅すると、いつになく険しい顔でエイミが、大事な話があると俺に言ってきた。実は結婚前からあなたとは別の好きな人がいるの。その彼と結婚したいから私と別れてください。お願い。驚いた。エイミは大学の頃から就職後の約3年間、その男と付き合っていたが、男の浮気が原因で一旦は破局。相手の男 F は浮気相手の女を妊娠させ、俺たちみたく出来婚となったそう。男と別れたエイミはその心の傷を埋めるため、居酒屋で出会った俺と付き合い出したのだそう。そして俺と親密となり、そこでエスコを身ごもり、俺との結婚を真剣に考えるようになった。結婚後は、エイミと子供のため、昼夜働く俺を見て、その時は一生この人についていく、そう心に誓ったという。ところがある日、その F から連絡が。頻繁にメールや電話が送られてくるようになり、最初はそれらを無視していたエイミだったが、相談したいことがあると言われ、相談だけならと軽い気持ちで会ってしまったそう。その日にちは俺が作業現場でエイミの車を見かけた時と一致した。エイミが男から聞かされた話とは、妻との仲が険悪だ。はっきり言って仕方なく籍を入れたんだから、そして出産後から今の今まで夜はレスが続いていると。そこでエイミの気持ちはすっかり昔に戻ってしまい、F を救えるのは自分しかいないとまで考えるようになっていった。F とは当初会うのは月に1度だったが、次第に回数が増え、月に3度まで回数が増え、ついに数日前肉体を求め合ったと告白した。もちろん俺は怒りを覚えた。しかし軽はずみな行動を後悔し懺悔しているエイミの憔悴しきった姿を目の当たりにして、俺は離婚の申し出を了承した。エスコの親権については、すべては私の非常識な行為が原因。あなたが愛しているエスコを取り上げるようなことはしません。そう言って俺に親権を渡してくれた。次の日師匠に事情を説明し、2日ほど休みをと言ったところ、事情が事情だ。1週間ほど休んでかみさんともう一度よく話し合え。と言ってもらえた。師匠の計らいに礼を言って、
俺は役所に離婚届を取りに行き、即記入を済ませ役所に提出した。エイミは罪の意識から財産分与を辞退、さらに結婚前からの預貯金、数百万を俺に慰謝料として渡すと言ったが、そうなると、エイミ自身の生活も困窮するだろうと俺も辞退した。やがてエイミは身の回りのものをまとめ、最後俺に何回も土下座をし、今までありがとうございました。本当に私がバカでした。さようなら。そう言って、実家に戻っていった。俺はそれから3人で暮らしていたマンションを出て、勤め先も辞め、エスコを連れて俺の実家のある町に戻り、そこで師匠から学んだ技術を活かして、造園業者として独立。苦労しながらも、なんとか俺を指名してくれる顧客も現れた。そんなある日、突然エイミの実家から連絡があった。エイミが意識不明になり、時々上事のように、純一くんとエスコちゃんの名をつぶやくの。どうか一度エイミに会ってほしい。と。義母はなぜエイミが意識不明となったのかは言ってくれなかった。しかしそんなことはどうでもいい。急いでエスコを連れて病院に向かうと、病室には昏睡状態のエイミが。元義父の話では、エイミは、私がいけなかった。許して。と書いた手紙をそばに置き、風邪薬を一瓶一気に服用し、そのまま意識不明となったらしい。眠り続けるエイミにエスコが駆け寄り、ママ起きて、目を開けて。と何度も。それを見た俺の心は張り裂けそうになった。しかし3日後処置が早かったおかげで、エイミは意識を回復した。目を覚ましたエイミは自分を俺とエスコが心配そうに見ていることに驚き号泣し始めた。それを見たエスコはエイミの頭を撫でて、ママ大丈夫？いい子いい子。と、泣いているとよくエイミにされていたことを逆にエイミにしてあげた。そんなエスコをエイミは抱きしめ、ごめんね、こんなためママで。ごめんね、エスコちゃん。と何度も繰り返した。数日後エイミは退院。彼女の実家で俺は久々エイミと話し合った。病室に F が一度も来なかったことを尋ねると、エイミは一瞬暗い表情となり、少しずつ真相を語り出した。相談を目的に F と再会した当初は、まだエイミには彼との関係を復縁する気などなかった。あったのは同情の気持ちだけ。しかし相談だけだったはずなのに、F は徐々にエイミを口説き出し、エイミは結局相談より私を口説くのが狙いだったんだと気づき、それ以降 F からの連絡は無視していた。しかし F からもう一度だけ会ってほしいと何回も言われ、最後の対面と思って面会したが、車で人気のない場所に連れて行かれ、そこで交換同然のことをされたのだという。そんな目にあったエミは自分の甘さと F は自分には手を出さないという油断から F の毒牙にかかったことで精神的に追い詰められていった。そこから俺やエスコに顔向けできない。母親としても妻としても失格と自分を追い詰め、自ら俺とエスコの前から去ることを選んだんだ。そして実家に戻ると F からの連絡は一切拒否し続けたが、罪の意識からうつ状態となり、発作的に風邪薬を一瓶一気に飲んでしまったんだ。俺はあの時なんで簡単にエイミからの離婚を受け入れたのかを悔やみ続けた。それから俺はエイミとやり直すことを決意。それをエイミに伝えると彼女は、すべて私のバカな行動が引き金、とても復縁なんかを受けできる立場ではありません。と申し出を断った。お前に懺悔の気持ちがあるなら、俺とエスコにそれを行動で示せ。これから先ずっと俺の妻、そしてエスコの母親としての義務を果たせ。と言ってやった。それを聞いたエイミ。わかりました。義務を果たします。そう言って復縁を了承した。それから俺とエイミは弁護士に相談し、F に対しては A 子に対する暴行強姦、さらに旦那に事実を伝える。嫌なら黙ってろとエイミを脅した脅迫でも告訴を。それに対して F は、それら罪状を否定したが、A 子とのメールが証拠となり、起訴に持ち込むことに成功した。その後 F は奥さんに自分の行為が知れ離婚。そして勤め先の有名企業も懲戒免職。さらにエイミへの多額の慰謝料と賠償金の支払いも命じられ、F は財産、預貯金を差し押さえられてしまった。その後 F は日雇いの仕事で生活をしている。あいつには前科がつき、さらに懲戒免職となり、どこも雇ってもらえないのだ。そんな F、その後堂々と高校の同窓会に現れ、俺はどこの社を受けても女性社員のことを考えると、あなたを採用するわけにはいきませんと言われる。と、
同級生にぐちぐち言っていたらしい。身から出たサビだろ。俺としては金より F の顔をボコボコにしてやりたかったが、そうなると今度は俺に前科がつき、エスコに辛い思いをさせることになる。それから時は流れ、今は大学生となったエスコと復縁したエイミ、そして俺で久々の親子3人家族旅行を実行した。宿泊先でエスコが、子供の頃、悲しい思いをしたのを覚えてる。でも大人になってパパママと旅行できるってすごく幸せ。あの時別れないでくれてありがとうね。パパ、ママ。それを聞いた俺とエイミは涙が止まらなくなった。こんなダメなママ、エスコちゃんに辛い思いばかりかけて。なのに、こんな親思いのいい子に育ってくれて。エスコ、お前もパパとママの子として、この世に生まれてきてくれてありがとう。今度はそれを聞いたエスコが泣き出した。それから今度はエイミから俺に。あなたには何回も救われました。あなたがいなかったら私どうなっていたかわからない。心から感謝しています。いや、救ったんじゃないさ。お前といることが幸せになれる一番の近道だってことに気づいたんだよ。と、ちょっと決めてみたんだけど、その時の俺の顔は止まらない涙でぐちゃぐちゃ。かっこつけたつもりが、エイミとエスコに大笑いされることとなった。旅行でさらに家族の絆が強くなった俺たち親子3人。それからは以前にも増して幸せな家庭を築いております。40歳を超えた俺だが、今でもたまに夫婦の仲が一時破綻したことを思い出す。もし俺がエイミの本心に気づいていたなら、あんなことにはとか、夫婦でじっくり話をしていればとか、いろんなことが蘇ってくる時がある。しかし一度破局したことで、娘のエスコの存在がいかに大きいかを再認識することになったし、エイミが昏睡から意識回復に至ったことで、崩壊しかけた家族の絆を取り戻せた。ああいうことをきっと、災いを転じて福となすって言うんだ。俺はその言葉を身をもって体験してきたんだ。本日の動画は以上になります。チャンネル登録といいねが制作の励みになりますので、ぜひ最後にチャンネル登録ボタンから登録お願いします。それではご視聴いただきありがとうございました。